はよう。たっぷり。チーズたっぷり。気づいた？どう？ついてるよ、そうなるよ。気づいてる。5分。お願いして。見てみよう。もういいんだな。もう両面焼かなきゃ。もういいさそう。もうちょっとだね。それで焼いて。それで焼いて。熱くないの大丈夫？熱くないよ。誰も来てない。リンコちゃん、ママのところに行かないでしょ。いや、リンコ。
夫。握りは大丈夫？ほら。虫。虫餌食べる。あ、ほら、食べる。食べそう。ねえ、虫って海へも動けるんだね。虫も入れた。多分ね、虫食べたいと思う。2個目。引っ越した。ちょっと触っちゃっていいか。1、2、3、4、あ、ちょっと難しい。1、2、3、4、5。キャンプみたいじゃなくて焼肉みたいだな。